ということですが、1m47cm、35kg、今回はソビエトの選手が小野さん3人出てますがね、そうですね、みんな若手ばかりという感じがしましたね。はい、初めての選手ですね。さてどんな飛び方をしてくれますか。19番という番号が見えていますが、1本目です。いわゆる前転前宙なんですが、ダブル宙返り、ご覧になっていかがですか。着地をした時に直立姿勢で降りてますね、はい、ですから非常に高い位置で回りきってるということで、普通回りきったらそのまま腰がうんと下がるんですけどね、はい、この辺あたり、まあ、技術的なものと足腰のパワーと、両面大変見応えがありますね。なるほど。さて2本目です。女子の方は2本飛んでいい方の得点がその人の得点になりますが、これも同じ飛び方ですが、やはりちょっと着地でぐらついてましたですね。そうですね、はい、あと第一役の方でちょっと膝が曲がってますね。なるほど。まだ14歳っていうんですか、そうな厚さを物語りますソ連勢なんですが、さて今回東ドイツの方はこのシュテフィー・クレーカー選手という、まあ、日本でもおなじみの選手が登場しておりますが、まず最初です。1本目、中日カップには過去3回出場しておりますが、今回が4回目の出場であります。さあどうでしょう、いわゆる苦心の塚原、過去ね日本に3回来てるんですけどもね。そうですね、大変もうなじみの選手になりましたんですね、はい。1本目 9.60 ですが、ご覧になっていかがですか。何しろこの助走の姿を見てもお分かりいただけると思うんですが、はい、強いんですね。なるほどね。もう本当に強さというものを感じさせますね、はい。後ろからですのであまり高さが見えませんけど、突き上げですね、腕の突きの強さというものが非常にあります、はいはい。さてこれは2本目ですが、塚原の1回ひねりですね。なるほどね、さすがにこれは高い点が出ましたね。 9.75 であります。塚原からひねってきました。スローでご覧いただきましょう。佐野さんに解説していただきましょうか。この助走のスピードと踏み切りに入った時、はい、ここでもう、1回ひねりが終わってるわけですけれどもね、はい、やはり世界選手権を見ます、でございます。ワールドカップに来日いたしました時にはミスワールドカップなどと言われましたが、そのヒンドルフ選手、18歳の段違い平行棒をご紹介します。1m58cm、48kg です。優雅にさばきますね。非常に今の大振り上がりはきつい運動なんですけどね、はい、背筋が強いんですね、この選手は。これは本転から後方宙返りという感じですね。そうですね、はい、膝を引き寄せるということで、まあ、減点対象にはなるものの、一つの技術として今の折り方の場合に、はい、膝を開いてるわけですね、はあはあ、はい。というわけでシルビア・ヒンドルフ選手なんですが、まあ、この選手も日本にもおなじみでワールドカップにも来ておりますが、その時が個人11位、まあ、どちらかと言いますと技で勝負するというよりもこの何て言いますか、姿勢と言いましょうかね、優雅さと言いましょうか、そういうものが一段と強調されるような感じになりますね。そうですね、まあ、しかし、跳馬にしても平行棒にしても非常にダイナミックなところもあるんですね、はい、なるほどね、それにしましても今度はこのヒンドルフとですね、それからクレーカーの東ドイツ勢の強さというのは目立ちましたですね。やはり世界選手権で活躍をしたベテランであるということでしょうね、はい。今度はソビエトの若手でありますイリエンコ選手であります。ナタリア・イリエンコ選手は13歳です。いわゆる男子の鉄棒のシュタルダが入ってまいります。もうこれはもう段違い平行棒ではいわゆる常識です。これはコマネチの折り方と同じなんですが、そうですね、はいはい。まあ、この人もいわゆるジュニアの中では相当上の方にランクされる選手なんですが、全体の印象いかがでしょうか。やはり一流選手がやってる技をもう完全にこなしているということで、はい、あとは回数をかけて熟していくのみというところじゃないかと思います。なるほどね、素晴らしいですね、この潰しから のシュタルダー倒立、はい、それから振り上がりも非常に大きいですし、はい、まあ、引きが最後まで決して負けないんですね。その辺あたりが、まあ、一見細く見えるんですけど、非常に強い力を持ってるんだなということで感心いたします。はい、まあ、いずれにせよクレーカー選手は19歳です。1m60cm です。
これ素晴らしいですよ。はい、コルクと宙返りですね、これはまた見事なシャリ、ね、はい、それからこれが素晴らしいんですね、振り上がり倒立。それでさらに1回ひねりをしますね、はい、この辺は C 難度の連続になるわけです。この折り方は独特ですね。あの1回ひねりという、これも非常に高度な技術なんですね、はい。ご覧のように 9.80 という、これはまあ文句のない出来栄えと言ってもいいと思うんですが。そうですね、はい、スローでもう一度ご覧いただこうと思います。シュテフィ・クレーカー選手、東ドイツの演技です。スイングが非常に幅がありますんでね、はい、これからですね、宙返りをして、で2分の1ひねってからのスイングが非常によく、まあ、ここで切れてますけど出ていくんですね、はい、なかなか見事なクレーカー選手の平均台をご紹介しようと思います。最初の入り技にご注目ください。1m50cm、44キロ、16歳です。見事に乗りました。高さが1m20cm です。幅はしかしわずかに10センチしかありません。宙返りも決めました。しかしルーマニアはついにあのソビエト破りましたですね。素晴らしいですね。まあ、このギオルニ選手は左足首を怪我したということで、フォートワースには行けなかったということを言っておりましたが、もちろんナショナルチームのメンバーでやります、ガビ・ギオルニ。ジュニアで一度日本に来日したことがございます ね、 そ、 すね、はい、その当時から言いますと少々、あの太り気味というのか身長の方もそういえばだいぶ伸びてますね。そうですね、大人っぽくなりましたね、はい、技のさばきなどはいかがですか。やはりあの難しい難度というものに対しては非常に積極的にあの向かってますね。なるほど。おっと、抱え込んでの2回宙返り降りでやります。本当にハッとさせるような演技なんですが、 9.60 というのが出ておりますが、その最後の部分です。もう完全にロンダードになってるんですね。両足を一緒に叩きつける、はい、片足持ってきて後から持ってくるというんじゃなくて両足一緒に叩きつけてますから、はい、床運動と同じあのスピードが出るわけですね。あ、何しろ10センチしかないんですけどね、はい、日本にはおなじみのエヴァ・オバリー選手です。17歳になりました。 1m62cm、 55.5kg であります。もうモントリオールのオリンピックからこの人は出場しております。若い頃から嘱望された選手なんですが、非常にこの足の長い選手といいますか、足の綺麗な選手といいましょうか、優雅さを持ち合わせておりますオバリー選手。これからあの飛び技に入っていくと思います。なるほど、後方の宙返りにピタリと決めています。場内から思わず拍手。こういう宙返り系が平均台ではもうほとんど必要条件になってきましたね。そうですね、まあ、それだけに危険性が伴うわけで、それなりの十分な練習というのが必要なわけですが、これが素晴らしいですね、あの片足のターンというのは見た目簡単そうで非常に難しいんですが、はい、さらに片足を上に上げたままというのは、はい、大変これあの難度としては難しいと思います。しかも自分の身体的な特徴というのをね、その良さというのを生かしてますね、はい、今のような演技は。そうですね、これも叩きつけてますが、ご覧のようにヤンコ選手、ソビエトの選手です。ゼッケン12番平均台です。先ほどもご紹介しましたが13歳です。平均台は75秒から95秒の間に演技を終わらねばいけません。いいコンビですね。大ジャンプから後方の宙返りですね。はい、技の終わりが次の技の出発と絡むというのが非常にあの高度な技術を必要とするわけですね。はい、
ただあの部分がこれなんかお見事ですね。後転飛びから宙返りですね、はい、あの部分が練習中できませんでね、やはり涙を流しながら練習したのを私見ておりましたが今日は綺麗に決めております。イリエンコ選手13歳の演技です。非常にスピードがありますね、動きに。はい、なんとなく本当に無造作に台上で宙返りを見せてくれますので私どもびっくりしてしまいますが、まあ、ソビエトの方もルーマニアに抜かれましたんでおそらくモスクワの巻き返したのは大変なことだと思いますが、そうですね、こうした選手たちの、はい、素晴らしいですね。後転の連続技から後方の2回宙返りですね。跳馬次の 9.70 という高い得点をマークしておりますが、その部分です。いかがですか、ご覧になって。軸が非常に決まっておりますんで、はい、安心をして見ていられるっていうんですかね、はい、イリエンコ選手のですので、東ドイツのクレーカー選手、中日カップ初勝間近であります。さあ曲が流れてまいりました。2回ひねりです。アメリカのジャズナンバーからヘイビッグスプレンダーです。この選手は確か宙返りは入ってなくて、いわゆるそうですね、ひねり系でまとめておりますね、はい、それとエレガントな動きというよりは切り替えのはっきりした直線的な動きで、はい、硬さを逆にシャープさの方向へ持っていって点を稼いでいると、そういう感じがしますね。ですからヒンドルフとは非常に対照的ですね。なるほど、そのキンドルフ選手の床運動は後ほどご紹介をしたいと思います。開始をしてご覧いただけると思いますが、やはり彼女自身も最初はピアノ演奏だけだったそうでありますが、最近はこの2回ひねり、このフルバンドの演奏を使っているそうです。的な感じのするクレーカー選手の床運動、19歳の演技でございました。これでクレーカー選手は 9.70 という得点をマークいたしまして、見事中日カップ4、ソビエトのイオナス選手です。ガリナ・イオナス選手14歳、床運動です。マスネー作曲のエレジーだそうです。ジャックですね、串のダブルですね。ピンクのユニフォーム、イオナス選手、ゼッケンは13番。年齢は若くても小出しは一流ですね。それはやはり伝統的に素晴らしいですね、はい、今度のソビエトの敗因というのは一体どこにあるんでしょうね。エース格の人間が怪我をしていたということでしょうね。シャポシュニコワ、それからムヒナ、はい、この2人の怪我でもって、シャプシニコワは出場することになりましたわけですけどもね、結局ダブル中とか2回ひねり、2回ひねりは行いましたけども、難度の高いショックのあるような技術は全然できませんでした。そうですか、はい、フィニッシュは、ね、はい、2回ひねりですね、割の部分は。14歳の選手がね、こういうような、こうなんて言いましょうか、見事なもんです。ガリナ・イオナス選手の床運動は 9.65 でございました。スローで、これは最初の方でしょうか、腕の引き上げ、これですね、ひねりにしましてもですね、はい、非常に効率がいいですね、はい。イオナス選手も4種目目は東ドイツの大変高かったわけでありますが、ヒンドルフ選手でやります。先ほどのクレーカー選手の演技と一つ対照してご覧いただきたいと思います。18歳、
ストラスブールの世界選手権にも出場しております。おなじみの曲ですね、ウエストサイドストーリーです。譜面同様に一動きずつ入るんですね。これ大変だと思います。早く動くというのはもう技と同じように大変なんですね。しかし思わず場内取りという場面だったですね。引き込まれますね。この辺からあの特有のエレガントさを、はい、綺麗ですよね、はい、表情も非常に豊かですし、こういうのもいいあの技ですね。コフトリス回転からの変化技ですけども、はい、足を上げても軸から外れませんし、またテンポが速くなりましてこういう技が入ってくるわけですね、はい、素晴らしいですね。素晴らしいですね。ウエストサイドストーリーになりましたヒンドルフ選手の演技でございました。ご覧のように 9.80 という大変高い得点をマークいたしまして、クレーカーに次いで第2位に終わっております。スローでもう一度ご紹介することにいたします。ゼッケン15番梶谷選手日本。緩急自在と申しましょうか、大変素晴らしいヒンドルフ選手の演技でございました。これで女子の方はシュテフィー・クレーカー選手が見事に優勝を飾りまして、この